こんにちは。こんにちは。さあ、坂本さん。はい。今のジャイアンツ、まあ例えば今年2番を打たされてるけど、はい。2番という打順に関してはどうなの？そうですね。まあ今まで1番とか3番とかを打ってましたけど、まあ、2番でも全然自然に試合に取り組めてますね。はい、今年はホームランが結構増えて、はい、こう言ってたじゃん、キャンプの時30発打てよって言ったら、はい、30発はきついですって言っちゃったじゃん。でも、ね、もう今年行くじゃん、はい、まあ行きそうですね、はい、それは何、打ち方変えた？そうですね、まあ、去年は左足、まあ、タイミングを今すごい重視してるんですけど、うん、ピッチャーによって左足の上げ方を変えたり、どう変えてる？これピッチャーによるんですよ。ピッチャーによるんだ。はい、ピッチャーによって、そこら辺でアレンジをしながら、この早く下げたり、うん、ちょっとこう保らゆっくりしたり、これ全国の少年野球の子は、うん、もう自分のホームって言ったらこれって決めちゃってますけど、うん、やっぱ対戦相手によって足の上げ方とか自分のホームっていうのは変わるので、やっぱその辺をちょっと気をつけてこれから野球に取り組んでほしいと思います、うん、なるほどね。バットの軌道もちょっと変えたいでしょ。バットの軌道ですか？こう叩くスイングから少しレベルから少しアッパー気味に今年やってない？あ、今年そうですね、やっぱりなんだろう、山田選手とか、うん、オールスターで、うん、あんまよく僕はホームランの打ち方とか聞いたりするんですけど、うん、まあ、若手もどんどん打てる選手にどんどん聞いて、巨人の選手もどんどん聞いてほしいんですけど、うん、今までなんすかね、坂本選手ってインコース打つのうまいじゃないですか。うまい。いや、坂本選手うまいですよ。何すり戻ったり本人になったりじゃん。本人だから。うまいんです。はい、はい、で、このこう抜くんですよね、肘をね。はい、この普通にこう打つとこうファールになったり詰まったりしちゃうんですけど、うん、こう打つ瞬間にこう抜くと芯に当たって、うん、ファウルにならないっていう。なるほどなるほど。はい、まあそういうのはもう持って生まれたものがあるもんね、もともとね、うまさが。これは才能なんですかね。才能だと思う。グアムキャンプで阿部さんにインコースの打ち方を教わりまして、あ、まあ、はい、新之助は、まあ、左バッターの中で一番インサイドを打つのうまいもんね。ああ、だからそれ聞いたんだ。阿部さんのアドバイスはインコース打つときは回っちゃえって言ってました。ああ、回っちゃえって。はい、その時は全く意味分かんなかったですけど、うん、でも新之助があの体で回るっていう説得力ないよな。そうですね。ああ、はい、そうか。じゃあまあキャプテンとして、はい、まだ優勝してないじゃない。あ、そうですね、僕キャプテンになってからまだ優勝してないですね。あれ、シーネも今日忘れたの？あ、これですか？あるああ、あ、キャプテン書いてあるよね。忘れました。忘れたなんだけどな、はい、まあ優勝してなくてやっぱ責任感じてる？やっぱそうですね、やっぱり監督も一回由伸さんになったじゃないですか、うん、で由伸さんって言えば僕も憧れて、うん、バットも SSK 由伸さんと同じモデル使ってるぐらいですから、うん、すごい憧れた先輩で優勝したかった、うん、あ、まあ、そのキャプテンになった初年度は原さんだったんですけど、うん、まあ、原さんでも優勝したかった、由伸さんでも優勝したかったんで、原さんで優勝したくて、原さんがまた戻ってきてくれたんで、まあ、今年は本当に優勝をすごい意識してます。本人には言ってないけどさ、解説の時にね、はい、原監督に、宮崎でキャンプやってる時に原監督に会って、もう2年目ぐらいで、はい、キャンプ参加したでしょ、宮崎の、はい、でその時に、いや坂本勇人っていうのがいるんだよっつって、だから見といてくれって言われて、はい、で見てたのね。やっぱ動きもダイナミックだったし、はい、ああ、こう大きな選手だなとか思って見てた。
ほんだら原監督が昼飯を一緒にちょっと食べようよっつって、その時坂本談義おっさん、はい、俺は使おうと思うんだよねって、そういうの聞いたら嬉しいでしょ。嬉しいですね。いや本当に、はい、ありがとうございます。全然嬉しそうじゃないけどさいや嬉しいでしょ。嬉しいです。いやだから俺はあいつにかけてみようと思うんだって、ショートって。はい、だからよくちょっと見といてくれるのが欲しいなっつって、はい、で何かあったら言ってくれって言うから、こう見てて、で彼が巨人の4番がいなかった時に、はい、うちのチームで誰が一番勝負強いって聞かれたのね、はい、いやそしたら俺もう間髪入れずに、いや坂本勇人だって言った。はい、ありがとうございます。いやそしたらその後使ったよ4番で。やっぱ勝負強さって持ってるでしょ。勝負強さはすごいですね。その勝負の時っていうのは、はい、どういうふうに考えてるの。勝負だから打ってやろうとかさ、無国旗だけじゃないじゃん、まあ、やっぱり勝負の時が一番やる気が出ますね、うん、ここでやる気のない時あるからね。やる気のない時はありますけど、はい、まあ、あのやる気の、普段やる気ないダラダラ感からの、うん、このなんていうか、リラックスからの力の入れ具合。なるほどね。だと思うんですよね。はい。いやだからそれをこの前もまた話をしたんだけどさ、原監督と。はい。すごい選手になったねっつって。はい。だからその歴代のベストナインの中で、歴代だよ。はい。球史の中から選んの。あ、球史の中。ショート。サードは長嶋さんとか、はい、ね、ファーストは王さんとか、あの僕松井稼頭央さんに憧れてるんですけど、うん、松井稼頭央さんを抜いた。本当ですか。うん、そりゃなかなかいないだろうと、そのショートって、はい、首位打者も取り、はい、その自覚あるちゃんと。まあそうですね、まあそう言っていただけるのでしたら、まあ、これからも、まあ、子供たちの見本になれるように頑張っていきたいと思います。はい。子供たちもね。はい。で、やっぱ最初やんちゃな時代を過ごして、はい、今すごい大人になったけど、自分の心の変化ってあんの？心の変化はやっぱり阿部さんからキャプテンを受け継いだ時から。やっぱり自分がチームを引っ張っていかないといけないなと思い始めまして、まあ、最初の頃は阿部さんに助けてもらったりもしてたんですけど、まあ、それじゃちょっといけないなと思いまして、まあ、今では率先してエンジン組んだりしてます。丸の存在どう？あ、そうですね、必ず後ろにいてくれるわけじゃん今。そう、はい。で、原監督も早と坂本を丸って使うのよ、はい、最初丸坂本の構想だったんだけど、はい、坂本丸にして2人が生きるじゃない、はい、そう、後ろにいてくれる存在感ってどう？やっぱりその後ろにいてくれることで、あの余計去年よりリラックスして打席に入ったりできますね、うん、まあ、去年は自分で決めてやろうっていう時があったんですけど、この年はもう自分が塁に出ればまあ、後ろが決めてくれる、うん、って思ってますね。そのリラックスがホームランの数につながってる。そうなのかもしれないですね。でもバットの軌道が変わったりだとかさ、はい、まあ、例えばその AI の、はい、知ってる、知ってるというか知ってるよね、使ってるから、はい、グリップのところにあったらそのインパクトゾーンだとかそういうのが出てきたりとか、それでスイング調整してあったりとかもするんでしょ、はい、まあ、しますね、はい。苦しい？毎日大丈夫です苦しい？全然大丈夫。いやいや苦しくなってきてる本人なりきりは大丈夫か。もうその奥、詳しいところに詳しいところに行くと全く情報が全く目が泳ぎ出したからさ苦しいかなと思って。全然大丈夫です。いや、キャンプの時からそういう AI を導入して、はい、そのバットのスイングのインパクトゾーンだとか、はい、そういうのを計測してるわけ。はいじゃん。これ坂本さん。なんとか。目を泳ぎ出したけど。いやいやいや。